こちらでは、自動車販売スタッフ、あかりの恋愛を描いた短編小説を朗読します。お楽しみいただけたら幸いです。それでは、朗読を始めます。タイトル、エンジン音の隣、秘密の食卓。佐川さん、午後のお客様、来店が早まりそうだから準備を願いね。はい。ショールームのガラス越しに夏の日が差し込む。あかりは、販売用パンフレットを整えながら、軽く会釈をして返事をした。21歳のあかりは、地元の短大を出てすぐに愛知県刈谷市にあるカーディーラーに就職した。家業も同じく自動車販売と整備の店で、小さな頃からレンジ音には慣れている。だがこの職場には、少しだけ気になるレンジ音の主がいた。自動車整備士、日比野。あかりより、3つ年上の整備士で、長身で物静かな男性だ。油に汚れた作業着姿は武骨だが、ふとした瞬間に見せる、工具の向こうの笑顔は、どうしようもなく優しかった。またカップ麺か。昼休憩になるたびに、日比野が事務室の隅で取り出すのは、いつも同じコンビニのカップ麺だった。その光景を見るたび、あかりは心の中で小さくため息をついてきた。あんな簡単なもので済ませないで、もっとちゃんとご飯を食べてほしいのに。自動車整備士であるあかりの父は、作業に没頭しているとき、かぶっている作業帽のつばを後ろに向ける癖があった。幼い頃から見慣れたその姿を、あかりはどこか誇らしく思っていた。そして、日比野もまた、集中して作業に取り組んでいるとき、無意識のうちに作業棒のつばを後ろに回すことを、あかりは偶然見つけた。真剣な眼差しでエンジンルームに身を乗り出し、テキパキと工具を操る日比野の横顔は、あかりにとって不思議と父の働く姿と重なって見えた。今、話しかけても大丈夫かな。あかりは、日比野に声をかけるタイミングをいつも測っていた。整備工場に響く、工具の音とエンジン音。その中で、日比野の作業棒のつばが前を向いているか、後ろを向いているか。それが、あかりにとって話しかけていい合図のようなものだった。つばが後ろを向いているときは、彼はきっと作業に集中している。邪魔をしてはいけない。そう思うと、なかなか声をかけられなかった。ある日、仕事帰りに近くのスーパーに立ち寄ったあかりは、野菜コーナーで山積みになったナスに目が留まった。一袋98円の値札に思わず声を上げそうになる。安っ。その瞬間、あかりの脳裏に思い浮かんだのは日比野の顔だった。彼に何か作ってあげたいな。麻婆ナスなら調味料の素を買って炒めて混ぜるだけだし、失敗しないよね。自分でも驚くほど自然に日比野に手作り弁当を渡している光景を想像できた。気づけば、ナスの袋をカゴに入れていた。家に帰り、エプロンをつけてすぐにキッチンに立つ。久しぶりにする真面目な料理は、包丁を持つ手が妙に震えた。嘘になっちゃうけど、ちょっとした方便もいいよね。携帯を手に取り、何度も打ち直したメッセージを最後に読み返す。実家から大量のナスが送られてきたから、麻婆ナスで弁当を作ったの。明日、一緒に食べてくれない？あかりは少しだけ嘘をついた。断られた時の言い訳が欲しかった。あなたのためにナスを買ったの、と素直に伝えられなかった。あかりは震える指で送信を押した。返信は思ったよりすぐに来た。ありがとう。楽しみにしてる。その瞬間、胸の奥がじんわりと熱くなった。翌日、いつもより少し早く職場に着いたあかりは、こっそりと給湯室の冷蔵庫に弁当を入れた。赤いチェックの包みの中には、一生懸命に作った麻婆ナス、卵焼き、そして雑穀米のおにぎりが、あかりの特別な思いと共に詰め込まれている。始業時刻から時計の針が一周するたびに、あかりの胸の中に大きな音が響く。9時、10時、11時。そしてその音は、昼休憩の正午が近づくたびに、確実にあかりの中で大きくなっていった。昼休憩のチャイムが鳴る。あかりがそわそわしながら給湯室へ向かうと、ちょうど整備服のまま手を洗い終えた日比野と鉢合わせた。彼の帽子のつばは、今はきちんと前を向いている。あ、日比野さん。これ、昨日言ってたお弁当。本当にナスがいっぱいあったから。早口で言い訳のように付け足すあかりに、
日比野は少し驚いたような顔をしたすぐに柔らかく微笑んだ。ありがとう。すごく嬉しい。照れくさそうに言うその声に、あかりは心の底から安堵した。二人で並んで座ったのは、いつもは誰も使わない倉庫の裏手。積み上げられたタイヤが少しだけプライベートな空間を作ってくれている。車の影に隠れるようにして、お弁当の包みを開けた。うまい。その一言に、あかりの心は跳ね上がった。ほんと、よかった。っていうか、こんなちゃんとしたの食べるの久しぶりかも。カップ麺ばっかりじゃ体に悪いよ。そうだよね。ねえ、佐川さん。何？また、作ってくれる。あかりは驚いて顔を上げた。日比野は、ふっと目をそらすようにして、それでも笑っていた。もちろんいいよ。ナスがなくてもね。小さく笑ったあかりの声に、夏の日がさらに明るく感じられた。ナスの弁当がくれた、ささやかな勇気とぬくもり。二人のこれからは、ゆっくりと暖かい色に染まっていく予感に満ちていた。さて今回はですね、あなたが共有してくれた短編小説「エンジン音と秘密の食卓の」抜粋に注目したいと思います。はい。主人公は21歳の、自動車販売員のあかりさん。彼女が職場のちょっと気になる整備士の日比野さんとの関係をですね、お弁当をきっかけになんとか動かそうとすると。その心理とか行動を、一緒に探っていきましょう。いやー、これは短い物語なんですけど、なんか人間関係の機微みたいなものが詰まってますよね。ですよね。特にそのあかりさんの中で育まれていく感情の源泉というか、はい、あと彼女が取る行動の裏にある繊細な計算というか勇気というか、ここに焦点を当てるとなんかただの物語以上の発見がありそうだなと、あなたにとっても、共感できる部分がもしかしたらあるかもしれませんね。物語はあかりさんの視点で進みますよね。物静かな日比野さん、彼が昼にいつもカップ麺をすすってる姿を見て、あかりさんはもっとちゃんとしたものを食べてほしいなって思うわけです。これって単なる同情心だけじゃないような気がしません？そこが面白いポイントですよね。彼女が彼に惹かれる理由の一つとして、仕事中の癖、ありましたね。集中すると帽子のつばをくるっと後ろに向けるっていう仕草、これが整備士だった彼女のお父さんをなんか彷彿とさせると。なるほど。単なる偶然の一致というよりは、無意識のうちに信頼できる男性像みたいなものと重ねている可能性がある。つまりその癖があかりさんにとっては日比野さんへの、安心感とか親近感の源になってるのかもしれない。なるほど。お父さんの姿と重なるか。だから単に気になる人っていう以上の何か特別な感情が芽生えやすいのかも。そうかもしれませんね。しかもその帽子のつばが彼に話しかけるタイミングを見極めらうサインになってるっていうのも、なんか彼女なりのコミュニケーション戦略というか。面白いですよね。あなたも誰かと距離を縮めたいなって思った時、こんな風に相手の小さなサインを読み取ろうとした経験ってありませんか？ありますあります。そういう細やかな観察眼がやっぱり次の行動につながっていくわけですよね。そうなんです。それでスーパーで安売りされていたナスを見て、あかりさんは日比野さんのために麻婆ナス弁当を作るぞと決意する。でもストレートには渡せない。実家から送られてきてちょっと作りすぎちゃったからみたいな小さな嘘のメッセージを送るんですよね。その嘘ですね。この嘘なんか可愛らしいとも取れるんですけど、関係の始まり方としてはちょっと回りくどいというかもどかしい感じもしますよね。まさにその小さな嘘っていうのがあかりさんの心理をすごくよく表してると思うんですよ。これは、もし断られた時のための自己防衛予防線ですよね。それと自分の行為を直接悟られることへのためらいの表れでもある。でも同時に現状を変えたい、一歩踏み出したいっていうその強い願望も感じられるわけですよ。この臆病さと積極性が同居してる感じが非常に人間らしいなと。確かに。
もしあなたがあかりさんの立場だったら同じように理由つけますかね？それとももっと直接的になんてちょっと考えてしまいますね。どうでしょうね。で、日比野さんからの楽しみにしてるっていう返信、これが彼女の背中を押す。この返信はすごく重要ですよね。あかりさんの行動を肯定して、それで翌日の秘密の食卓へとつなげる力になってる。そうなんです。そして翌日、倉庫の裏での二人きりのお弁当タイム。日比野さんがうまいって言って久しぶりにちゃんとした食事をしたんだみたいに語る。ここで彼がまた作ってくれるって尋ねる。ここがもう大きな転換点ですよね。その通りです。まさにあかりさんが用意したナスがたくさんあったからっていうその建前をですね、日比野さん自身が乗り越えてきた瞬間。またっていうことは今回限りの、偶然じゃなくて関係性の継続を望んでるっていう、そういう意思表示だと取れますよね。で、あかりさんのナスがなくてもねっていう返答で2人の間にあった見えない壁みたいなものが少し取り払われて、よりパーソナルな関係への扉が開かれたっていう感じがします。日常的な食べるっていう行為がなんか特別なコミュニケーションになった瞬間ですね。そうですね。というわけで今回はエンジン音と秘密の食卓からあかりさんの、小さな勇気と手作りのお弁当が2人の関係を新しい段階に進めたその瞬間を見てきました。観察があって小さな嘘があってそして行動があって、それが静かな変化を生んだと。この物語が教えてくれるのは、もしかしたら日常に潜んでるきっかけを見つける感受性というか、それとほんの少しだけ勇気を出すことの大切さなのかもしれないですね。あなたの周りにももしかしたら関係性を変えるかもしれない、そういう小さなサインとか、あるいは踏み出せずにいる一歩っていうのがあるんじゃないでしょうか。あるかもしれないですね。この物語をヒントにちょっとだけご自身の周りを見渡してみると、なんか面白い発見があるかもしれないですね。最後まで聞いていただきありがとうございます。あかりのプロフィールはこちらです。趣味はヨガ、21歳、自動車販売の仕事をしています。彼女のショートアニメ動画とイラストギャラリーを YouTube で配信しています。また、イラストデータをグッズサイト、すずりで配信しています。ぜひ、概要欄のリンクからお越しください。こちらでも楽しんでいただけたら嬉しいです。最後に、この動画にもいいねやフォローをして応援してもらえたらすごく嬉しいです。よろしくお願いします。